ス統合データベースセンター特任准教授の川本と申します。で、私なんですけれども、主に統合データベースプロジェクトでポータルサイトの取りまとめを担当しておりまして、今回皆様に、今2年半の、成果でまだちょっと発展途上のものがあるんですけれども、ぜひ今日聞いていただいて変えて使っていただいて、またここが悪いとかこういうものが欲しいとかそういう評価に、つながれば私どもにとっても大変ありがたいことですので、聞いていただこうと思ってこのスライドを作りました。本日のセミナー内容なんですが、サービスの説明に移る前に、まず一回その、皆様にとってデータベースっていうものはどういうものなのかっていうのをちょっとだけ考えていただく時間を持っていただいて、それから少し統合データベースプロジェクトの、目指しているサービスの目指しているところについて、ご説明したいと思います。でその後に簡単に、全部のサービスちょっと紹介しきれないんですけれども、一部の、サービスについてデモを交えて、見ていただきたいと思っています。でデータベースを考えようということなんですが、生物物理学会の、私はもともと分子生物学会の会員ではあったんですけれども、生物物理学会の方は会員でなく、やっぱりちょっと自分は数学とか計算とか統計とか苦手だったもので、生物学科で、に行ったみたいな経緯があって、その中でもやっぱり憧れというかいろいろ計算できるとかすごいなと思っていて、中でもそのデータベースなんかっていうのは昔から全バンクであったりのアミノ酸配列であったり PDB であったりということで、多分すごく親しんでおられるだろうと、使いこなして おられるだろうという印象です。でそれは多分その通りなんですけれども、ものすごく世の中にはたくさんデータベースがあって、でもどんなデータベースを使いですかとインタビューした時に、大体パブメドとかジェンバンクとか PDB とか、出てくるのって割ともう10本の指になるかどうかだと思うんですね。ですけど今もものすごく実験系も発達しているし、いろんなテーマでいろんな生物についてやられてますので、本当はもっといろんなデータを駆使したいという状況があると思います。しかし実際に皆さんがそれをいざ使おうとすると何か使いにくさがあるというようなことがあります。で、そういうことでデータベースと皆さん生物物理学会の方の関わりというと、やはりこのデータベースを使うというところがもちろんメインの使い方データベースとの関わりだと思います。それは一つには最もその研究者として一番よく重要視されているのが、例えばジェンバンクや PDB、 自分の実験データの登録先としてのデータベース、これがないと論文に載らないというそういう仕組みがもう科学全体で出来上がってしまっているので、これはもう外せない。でまた、自分が何かタンパク質のについて興味を持った時に、解析対象としてそこからデータを取ってきてその個別のものについて、解析をするということがあると。あともう一つとして、これは皆さん全員が当てはまらないと思いますけれども、実際に自分の実験データを、データベースにする、またこれはもっと少数ですけれども、バンクとしてのデータベースのようなものを実際に運営されている方、このような関わり方があると思います。で、こういうことは私が言うまでもなく、データベースっていうのはもうその生命科学研究がもしかしたら始まった頃から、私たちとは切っても切り離せない存在であると、いうことが言えると思います。ところでそういう関わりの深いデータベースなんですけれども、今年の年会の、ウェブサイトに行って、データベース、カタカナでデータベース、もしくは英語でデータベースということで用紙のタイトルですけれども検索してみると、実は1200件中3件しかデータベースと
中に書いてあるものはないんですね。ですのでそのデータはデータベースから使っている、データはデータに登録するっていう方が多いと思うんですけども、実際そのデータベースとすごく深く付き合っているっていうのはなかなかまだ難しいことなのではないかなと思います。今回の発表でこういう発表がございますので、ぜひこういうのも今日のもし乱調をきっかけに聞きに行っていただければいいなと思います。で、まあ、これだけだとちょっと調査が不十分なんで、もうちょっと用紙を見てみますと、例えば、この方は、PDB のデータを用いた研究、つまり、データベースからデータを用いたって研究されてるわけですね。で、まあ、個別のデータを取ってきて、少数のデータを取ってきてやられてる方が多いと思うんですが、実際にはもうちょっとたくさんのデータを使って、研究できたらいいなみたいな希望は誰にもあると思います。またこちらの方は、実際に、こういう BMRB 日本サイトというのを運営されておられまして、登録の受付を開始されたと。まあ、皆さんの実験データをなんとかこう、いろんな人が使えるような形で、できないかというようなことで、これをちょっと、まあ、これは今年なんですけれども、まあ、国立情報学研究所で公開されてます生物物理学会年会の年会用紙のについて、今のデータベースっていうのをタイトルで調べてみたんですけれども、この黄色い棒の方がそのデータベースって出てきた件数で、大体まあ多い時でも11件、少ない時は3件、つまりまあ今年2009年3件ですね。その用紙の本文まで行ってないんで、あくまでタイトルなんですけれども、こういう形になってます。一方、この年会の、参加者数ですね、それは1997年代は、参加者数じゃない、発表数は900件とか、800件程度だったんですが、2000年以降どんどん伸びまして、ここは何かとの合同年会だと思うんですけども、今や、まあ、1000とか1200を超えることになりました。つまり、発表は増加しているんだけれども、データベースに関する言及はなかなか少ないと。しかもこのちょっと多いところっていうのは、実は全てなんかデータベースに関わるシンポジウムがあったところなので、例えば去年実は私たちのプロジェクトでシンポジウムしたんですけど、そこで全員で6件ぐらい発表してるので、ここでデータベースって、用紙タイトルにあったっていうものから自分たちのうちの輪のを聞きますと、2件ぐらいになってしまうというような傾向がありました。まあ、ちょっとざっくりしてて申し訳ないんですけども、つまり、まあ、皆さんがのご意見をまたお聞きしたいと思うんですが、こんなに先ほどイントロであったように、データのと私たち研究者を取り巻く状況が変わっているのに、過去10年間あんまりそのデータベースとの付き合い方が、変わってないんじゃないかなというように、感じています。でも一方でそのデータは大量に生産されているわけで、このままでいいのかと、そのせっかくみんな の共通財産としていろいろなことが明らかになっているときにどうすればいいのかというような問題提起をさせていただきたいと思います。で、つまり、データベースを使ったり作る側なんですけれども、よりその、知識の源であるデータベースを今以上に活用するために、しかも、まあ、私たちその研究者の中だけで閉じずに、もちろん製薬企業そうです、いろんな企業の方、また、例えばその健康の問題ですと普通の一般の市民の方もそうですが、人々全てにとって今以上に活用できるような状況をできれば作り出したいというふうに考えております。で、今のようなものを簡単にサマライズしますと、これは決してそのデータベースとの関わりが10年間変わってないというのは皆さんのせいではないですね。私たちはこのいうところに問題点があると考えています。で、一つには、まあ、各研究室研究所単位でいろんなデータベースが世界中で作られていて、まあ、情報も利用法もわからないと。また、データベ
ース作ってあって、まあ、訪れたはいいんですけれども、実際にまあその論文と付き合わせたって、そのデータのエントリーに十分私たちが納得できるような情報がついているか、高い注釈がついているかどうかという問題があります。あとまあその、当然大型プロジェクトの成果はもっと十分に公開されるべきですし、その使うもの、そのものの、使い方というか、ツールなんかの整備も行われていて、実際の医療などへの応用が困難と、されています。で、まだまだその次世代シーケンサーであったり、また、構造データなんかが大量に出ていますので、単にそのどうするかという問題だけじゃなく、その物理的にや人材的に社会的にも大きな問題が、に今私たちは直面していると言わざるを得ないと思います。で、そのようなことは実はもう先ほど少し話がありましたが、何年も前からですね、検討されておりまして、ようやく私たちの、事業が始まりました。今簡単に、しかご説明しませんが、このような解説は、生物物理の学会誌であります生物物理の昨年の号に、中村春樹先生が解説をお書きくださっていますので、ぜひこちらを参考にしていただけると背景などがよくわかるかと思います。で、まあ、こういうものがパッと検索して読めるというのは、この生物物理がオープンアクセスであるからなんですけれども、これちょっと後で出てきますので少し覚えておきます。で、そのようなことで始まりました私たちのプロジェクトなんですけれども、今こういう体制になってます。ちょっとごちゃごちゃしてるんですが、私たちの、情報システム研究機構ライフサイエンス統合データベースセンターが、まあ、中核機関となりまして、他に三相研や上総 DNA 研、奈良センターな東京大、お茶の水大、全部読み上げられませんけれども、そのようなところが中核の、こういった、アノテーションの実施、人材養成、ポータルの構築、統合化の、技術開発などをやっております。また、私たちだけでは問題が解決できないこと、例えば化合物に関して、また臨床に関して、そして疾患に関しては、このようなそれぞれの、機関がやっております。さらに、よりその組織的な問題として、例えば理研だったり遺伝研だったり産総研だったり、大きな研究所があるんですけれども、そういうところにもものすごくいっぱいデータが溜まっておりまして、そういうものをどう統合していくのか、さらには、省庁間で個別に行われているようなプロジェクトをどう統合していくというのを、私たちが担っていると、中核機関が担っているということになっています。で、今のようなその、まあ、問題がある、そして要望もあるといったときに、では私たちのサービスに、課されたものはどのようなものかというのを列挙しました。で、まあ、簡単に読み上げますけれども、おそらくもう皆さんは単独のデータベースだけでは満足されていない、例えば配列から構造まで、またもしかしたらその、臨床情報などまでを横断的に組み合わせて使いたいとい もう欲求がすごく高まっていると思います。またそれと同時に、データそのものが大量になっている、大量なデータ、シーケンスデータ、構造データなど、その大規模で複雑な計算などをどのように自在にできるかという問題が、あると思います。また先ほど少し出しました、文献というのは皆さん の実験とか研究の、まあ、成果の推移を集めているわけですが、今までは用紙しかネットで検索できませんでしたし、その昔は図書館に手コピーしてたわけなんですけれども、今はもう本当にオープンアクセス時代で全文が読めるっていうジャーナルが増えてきておりますので、その文献の活用をどう高めていくかということがあると思います。で、そもそもこういう上のようなデータベースを支える、その中のデータに対するアノテーション、注釈やメタデータなどが、どのようにきっちりつけられていくか、
でそれをどうやって共通財産化していくかというような統合化が必要だと。今はもうここがバラバラで、クオリティもバラバラ、やり方もバラバラ、フォーマットもバラバラということで、それをここが統合化が求められていると。また少しその化合物や疾患は別分野みたいなことを話しましたけれども、各専門分野内での統合も難しい。だけどより専門分野間の統合を進めなくてはいけない。でそのためのデータ公開や共有を促進したり、ツールを作ったり、また、それそのものを普及する活動も必要ですし、人材の育成も必要だと考えて、私たちは、これからご紹介するようなサービスを、やっております。で、今のを少しまとめますと、まず第一段階では、これまで個別に作られてきたツールやデータベースの情報を集めてポータル化する。つまりここに行けばデータベースの情報が何でも調べられますよという状態にする。またそのデータベースやツールをいかに使いこなすかといったようなものの素材を提供する。さらにこれはその専門分野や個別の解析に対するソリューションをどうしていくか。で最終的にはこういう 1,2,3 が一体化した形でどうやってその統一した統合化を図るかということで、もしここが実現するならば、実際に私昔ゲノム解析が始まった頃、もしかして生物学者は紙と鉛筆じゃないな、コンピューターと机に座ってコンピューターだけで研究する時代が来るかもしれないなと、なかなか来ませんけども、それはやっぱ実験の重要性が高いので思ったことがあるんですけれども、そういうその知識発見をいかに最大限支援していけるものになるか、さらにそこからその今個別のウェットの実験で発見されているようなその知識発見を実際どう導いていくかというようなことが実現されると、思っております。で、そのようなちょっとこれからお見せするものが今のようなちょっとすごく大冗談に振りかぶったものと、合うかどうかちょっと今のところあれなんですが、これから簡単に紹介をさせていただきたいと思います。で私たちは今まで先ほど紹介した各機関が作ったものをこの URL のウェブサイトから集めて公開しております。でここちょっと変えたんですけれども、生物物理学会に参加されている方は、もちろんアカデミックの作るものは登録不要で無料だろうということが当然だと思うんですが、実際に例えば、バイオジャパンとかバイオエキスポみたいないろんな方が来られるところに行くと、もうそういうサービスっていうのは優勝じゃないのかみたいなお考えもあったりして、もちろんこういうふうにやっております。で主な機能なんですけれども、このウェブサイトでは先ほどの4段階に合わせたような形でポータルや教材をご提供し、検索サービスをしておりまして、個別の専門分野のデータベースの作成とデータベースの統合化、さらにツールの開発を行っております。で、このようなトップページなんですが、今幸い Google などで統合データベースプロジェクトと検索していただきますと、この lifesciencedb.jp を覚えていただかなくても、多分な1枚目にはどこかにあると思いますので、ぜひ一度この画面を開いていただけると、嬉しいです。で、この画面なんですが、いくつか今ちょっとこれ本当に見にくいと探しにくいとよく言われてるんですけれども、内容的にはこのようなカテゴリーに分かれております。一つ目は、データベースに案内するポータルの、メニュー、さらにそのデータベースの内部や文献などを検索する検索のメニュー、そして個別のデータベース、さらに、これちょっと
今日の後半の演者がお話ししますが、データベースを共有して公開するような場を作ろうというデータベースアーカイブの活動、さらにツールや基盤技術の開発に関するメニュー、そして教材、さらには事業や広報のサイトを集めております。でなるべく今プロジェクトの途中なんですけれども、ベータ版でもいいから毎年やっていることを、多少ちょっとお恥ずかしいようなサービスもあるかもしれませんが、なるべく隠さずにここから全部出しておりますので、ぜひご覧いただきたいと思います。で、すいません、このうちの、いくつか時間がそんなに限られておりますので、4つほど実際にご紹介したいと思います。1つはここにこのポータルのトップにありますデータベースのカタログ、これはデータベースのデータベースなんですが、それと、200以上のデータベースを横断的に一括検索する横断検索、さらに、PubMed を最大限利用した、ちょっと切れてますけれども、英語表現の検索サービス、さらには、ツールやデータベースの使い方を、皆さんにお伝えする動画の教材である統合テレビについてこれからご紹介いたします。で、データベースカタログなんですが、このようなインターフェースになっておりまして、データベースのデータベースになっております。で、こちらの、サイドのところに分類がございまして、例えばここはデータベースの、成り立ちに、由来する分類、さらにデータベースの対象や生物種に由来する、分類が、書いております。で、このようにこのサムネイルを押していただきますと、こちらにそのデータベースの URL やどの機関が、作っているか、どのような内容かといったことが、記載されております。また実際に昔こんなデータベースあったよなと思っていざ探してみると、サーバーが今止まっていたりとか、あと引っ越ししてしまったりというようなのもチェックできるように、もしそのサーバーにアクセスしてない場合はこのような休止中表示を、出すようにしております。で、少しちょっと実際の動きをご覧いただけたらと思うんですけれども、このような形になっておりまして、この左側に、分類があり、タンパク質というところを押しますと配列や機能変にアミノ酸特性立体構造というふうに分かれておりますので、タンパク質の DB のうち立体構造のものは何があるかなということを探していただきますと、このように表示されます。ですので自分の多分専門分野のデータベースはかなりお詳しいと思うんですけれども、ちょっと離れた分野について調べるのに分かりやすいような作り方を心がけております。で、次にご紹介するものが、生命科学データベース横断検索というものです。データベースカタログは、雑誌感覚でもし探すキーワードとかを思いつかなくても探せるように、してあるんですけれども、この横断検索に関しては、200以上の国内外のデータベースを登録してありまして、そのデータベースを知らなくても皆さんの、知りたい内容を自分のキーワードで検索できるようになっております。でこちらにそのデータベースの分類がありまして、ここにGoogle 型の表示がなされておりまして、あとこちらにそれぞれのデータベースの解説、ここはこのキーワードに対する遺伝子辞書に対する検索ヒット結果が返ってきております。で、実際にこちらも見ていただきますと、このトップページのここに入れていただけるといいんですが、ちょっとネットがもしあれだとあれなので、こちらを見ていただきます。で今インフルエンザということで、検索いたしますと、このデフォルトこのような画面になっております。で、
少しここを開きたい、広げたいな、カテゴリーをもうちょっとよく見たいなという時はこのボタンを押していただくと、このパネルが閉じますので、閉じてみてください。またこの遺伝子辞書へのヒットもいらないなという場合はこちらを閉じていただく。でこちらは私たちのこの検索はインフルエンザと入れた場合に英語でインフルエンザと変換して検索しますので、海外へ の, クエリーを投げるというパネルになってますので、これも必要ない場合はこうしてください。で、こちらの検索結果を見ていただきますと、インフルエンザにかので引っかかってきたものが、PDB の中でその重要なタンパク質の立体構造について紹介した、E プロッツに当たっています。つまりインフルエンザというキーワードで私たちの生命科学の分野でなるべく重要なものが上に来るように、完全になってないんですけれども、なるように今努力して、作っております。他にはですね、インフルエンザですので、薬関係のヒットやまたレフセックなど、さまざまなものが、検索結果となります。ただこちらは雑多なものがいっぱい出てきますので、絞り込みということがこちらで可能になっています。例えば文献のところを押していただきますと、こちらで、インフルエンザというものを含んだタンパク質拡散酵素の PDF や、実は生物物理学会に今大変ご協力いただいておりまして、生物物理についてもこちらから検索できるようになっております。で、検索の今の絞り込みはこのタブで、戻れますので、こちらから生物物理でインフルエンザに言及のありましたものを、見ていただくことが可能です。で、このような、検索で、よりその生命科学に特化した、Google ライクな検索なんですけれども、それを今後も、充実させていこうということをやっております。3つ目が、これはインメクセス、パブメドの英語表現を活用ということなんですが、こちら の, 生物物理学会は全て英語でご発表されるということで、日本人にとってなかなか英語というのは悩ましい問題なんですけれども、私たちはその皆さんの論文を書いたりとかっていうの の, 活動を支援するようなことも重要だと考えておりまして、例えば Be Associated に関する、続く前置詞としてどういうものがふさわしいかというものをパブメド全体から、統計を取りまして表示するような、サービスをしております。また、そのような、今まで紹介しましたようなたくさんの世の中にあるデータベースやツールを、このような形で、動画で紹介するということもやっております。例えば、どのような感じかと申しますと、おおむねそれぞれ5分ぐらいの動画なんですけれども、このトップページからいろいろなパスウェイ解析、遺伝子塩基配列化合物可視化、辞書疾患、今現在200以上のデータベースやツールに関する解説がここに付けられています。そのうちの一例なんですけれども、ギャラクシーというさまざまなこちらにありますバイオインフォの割と、有名なツールなんですが、それは普通ステップというのは、例えば塩基配列をアミノ酸に、変換したら次のステップとたくさんマルチステップなんですが、それをこの画面だけでできるという大変便利なワークフローのツールになっておりまして、これを私たち統合データベースセンターでは現在、本家のギャラクシーからこちらにインストールしまして、皆さんにサービスを開始 しています。で、これに関しては、使い方がなかなか簡単にはわからないんですけれども、動画にしますとこのように一度この通りにやっていただきますと、どんなに難解というかややこしいツールでも、いろんな、例えばこれなんかっていうのは、ゲノム全体から遺伝子上流領域を取ってきて、そのうち P53 が結合するものの人のものだけを取ってくるというような複雑なことがこれだけで実現可能なんですけれども、そのようなものをやっております。で、以上で今回予定しておりましたサービスの
紹介が終わりましたけれども、ぜひ私たち の, あのサービスあのウェブサイトに行ってご覧いただけたらと思います。で、さらにそのデータベースを活用するために、個々の研究者にできることは何か、またデータの共有ってどういうことか、データを統合化する、これ本当は私たちも非常に日々これの議論をしているんですけれども、統合化ってどういうものが最終的に皆さんの役に立つのかで、単にこういうことは研究者だけが努力しても無理なので、科学研究のルール作りみたいなところもやっていこうというような活動をしております。で、もう時間がないのであれなんですけれども、いろんなところがそのデータの共有やシェアリング、これは先日出ました NIH のデータシェアリングポリシーに関する告知なんですけれども、このようなことをいろいろな国が考え出しておりますので、ぜひ皆さんも実験研究のと合わせて一緒に考えていっていただけたらなと思っています。で、このようなシンポジウムもやっておりますので、ぜひお運びいただけたらなと思っています。で、以下このようなデータの共有はどういうことか、またデータの統合化について、タンパク質に関してどのような統合化が可能かということを、ジレンジャが発表いたしますので、